は巻物持ってきました。すぐそこやからな。ほんまの、5分ぐらい。行こうか。地図が分かるような冊子かなんかあります？携帯で写真撮ってもらいいと思います。ああ、そうですか。お渡しするのはこれ。分かりました。はい、ちょっと行こうか。まずは中央広場。この中央広場いうのはこうテント張られへん、張られへんとこちゃうかな。張ってもええんかな。張ってはるか。張れんのか。じゃあおかしいやろな。ずらずらとな。そうやったね。行ってみる？思ってる以上にぬめってるから厳しいわ。やめとこう。
ぬるめや。こっちは飲めてるとこはないと思うね。こっち行ってみようか。よう登るやん。よう登るやん。ドキドキや。ガレガレや。もうこの辺までそこが。ちょっと下に広いとこあったやろ。そこでやろうか。もうすぐ頂上までこれ実験やけどな。もうそれ行き止まりやからな。険しくなるだけで。よっしゃ、ほんとは U ターンしてあこまで戻ろう。そこでやろう。
ただここら止めてよ。その間でしょ。もうちょっと離れよう。荷台。でその間でしょ。よっしゃ。もう一回。でもうちょっとずーっと左へ切って。待て。ずーっとまっすぐ行って。よっしゃ、こんな感じで。これでちょうどスタンドいい感じやろ。な。これ一本かましといたらもうベストやろ。よっしゃ。いい運動だ。いい天気やな。なあ、さっきまでややこしかったな。全然タイヤも滑らんと普通に登っとったな今。もう、余裕やな。またいつぞやのラーメンみたいに。よっしゃ。今日は火やんで、火。なっとるか。いつものように。いつものようにバキバキだ。よっしゃ。やえだ。これ巻き入れる何かを持ってきたらよかったな。ちょっとこじゃれたような。なあ。この泥袋であまりにも色気なさすぎるやろ。そうか。ほんなもうこうやって置いとこう。よいしょ。よっしゃ。それでは着火いたします。これからやな。ちょっと前ですね。燃えろ。つけ。君や。お前や。つけ。お前にかかっとるやろ。せや。バーベキューの手袋を忘れた。熱いもんさんのに、それと灰入れ忘れた。まあええわ、袋あったらいいけど。怒ってたね。2つ目。昔からな、煙がな、高いとこと男前のとこ行くで決まっとんねん。そらしゃあないな。そうやろ。そんな言うたら煙たくなくなったやろ。
は山の中へ。いっぱいな静かで。